こんな時こそ優しい日本語で伝えてみませんか。埼玉県に住む外国人への調査では約 90% が日本語を話せると答えています。どうしましたか。市役所はどこですか。3分くらい歩いてください。右にあります。ゆっくり短く話すと外国人にも伝わりやすい優しい日本語になります。優しい日本語で伝えてみませんか。